ングライター優里さんの今後の活躍について占う。さあ視聴者さんのリクエスト第1弾でございます、はいはい、ドライフラワーのヒットきっかけにペテルギウスやビリミニオンなど、たくさんのヒット曲を出しているシンガーソングライターの優里さんでございます、はい、今後の活躍仕事をまだまださらにどんどんいくのか、はい、そして、ね、結婚そんなんも見ていただければと思います。そうですね、はい、彼はもうこれすごいです。すごい、やっぱすごいですか、はい、この組み合わせ、ほうこれ三冠一組っていう、はい、出ましたね。三冠一組基地局ってやつなんですよ。これありましたね、はい、誰の時やったっけな、はい、基地局というやつですね。そして去年と、去年ですね、はい、去年はこれ花木っていう現象が起きたんですよ。そう、去年すごかったですよ。そうですね、これまさに観察がすごい強まっていくので、はい、まあそういう地位が上がるっていう意味が強く出ますね。なるほど。それで今ちょうど数え29歳からがこれもう馬が来て、はい、もうまさにこれさっきの行団の、36まで、うん、はい、おそらくブレイクする勢いがすごいと思いますよ。じゃあもうこの勢い止まらず。そうですね、すごいです。ここから 5,6 年ずっとってもうとんでもないことになりますからね。そうですね、でここでもう一度この水の上同じの来ますからね。あ、じゃあもう一回もう一回来ますね。すごいですね、恋愛運みたいなのはいかがでしょうか。恋愛運はね、これ財位が実はこれ火に化けちゃうんですよ。ほう、ね、だからこの本来この水の絵が妻女性を表すんですけど、はい、これは木に化けて、うん、これは火に化けますので、はい、当分お預けですね。あ、なるほど、はい、仕事はまあ絶好調だけど、はい、ちょっとそう結婚とかはまた別っていう形ですね、はい、なるほど。うまいもんでどっちもっていうようにならないんですね、なかなか。いやでも優里さん、ここからねファンの方はまだまだ長いこと、しかももう一回ね10年後ぐらいにドンと来るっていうのもありますから、楽しみに活躍応援しましょう。先生今日もありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さんのコメントを、参考に旬な人を選んでおりますので、よかったら皆さん占ってほしい方コメント欄にぜひぜひお書きください。それではまた明日もご覧ください。また明日。